日産セレナ S ハイブリッドの純正バッテリーは、すぐに交換してはダメ。ミニバンとしての使い勝手が、よく、抜群な機能性を持つ日産自動車のセレナは、子育て世代のファミリー層には、絶大な支持を得ています。そのセレナですが、C26 及び C27 型には、S ハイブリッドと呼ばれるモデルがあります。S ハイブリッドの S とは、スマートシンプルハイブリッドの略で、通常のガソリンエンジンの動力に、電気モーターからの力もプラスすることによって、駆動力をアップさせる機能を意味します。また、それに加えて、アイドリングストップ機能やバッテリーへの充電効率を高度に制御して、燃費を向上させるといった能力もあります。しかし、ハイブリッドとは言いますが、トヨタのプリウスのように、電気モーターの力だけで車を走らせることはできません。そして、駆動力アップに貢献させるための条件や発動時間も限られており、その恩恵を受ける機会はごくわずかです。そこで、2018年3月に、販売展開中の C27 型のラインナップに e-POWER というモデルを加えました。セレナ e-POWER は、いわゆる電気自動車として、モーターの力だけで駆動輪を動かすのですが、そのモーターの電力は、搭載しているガソリンエンジンで発電するという仕組みです。ですから、ガソリンエンジンを搭載しているにもかかわらず、そのエンジンが物理的にタイヤを駆動させるわけではなく、タイヤを動かすのはあくまでも電気モーターなのです。そんな e-POWER モデルが主流になっているセレナではありますが、2012年8月に C26 型から採用されている S ハイブリッドモデルを所有しているという方もまだまだ多いと思います。S ハイブリッドモデルにはアイドリングストップやエンジンアシスト機能を実現させるためにバッテリーを2つ搭載しています。このバッテリーは容量は違いますが、2つともアイドリングストップ車専用バッテリーでなくてはいけません。アイドリングストップ車専用バッテリーは、従来の自動車用バッテリーと比べて値段が高いので交換するとなると、ちょっとした出費になります。それなのに、新車を購入してから3年目、最初の車検の時に、ディーラーのメカニック担当から、バッテリーが弱ってきていますね。と、交換を勧められます。ディーラー以外の大手カーショップへ点検を依頼しても、同じようにバッテリー交換を勧められます。しかも、いかにもプロが使っていますというようなバッテリー診断機がプリントした紙を渡され、2つとも CCH 注意、要交換と明記されていたりします。そんなものを見せられた私たちは、突然バッテリーが上がってしまったら大変だ。と交換を余儀なくされる心境になってしまいます。そこで、バッテリー交換費用の見積もりを取ると、2つで7万円です。と、目玉が飛び出てしまうわけです。車を所有するのが初めてでない方はお分かりかと思いますが、ファミリー向け国産車のバッテリー交換費用は、工賃込みで1万円以上かかることはなかったはずです。それが、たかだかバッテリー交換で7万円です。しかも、今後も、この S ハイブリッドモデルを所有し続ける限りは、今回と同じくらいのサイクルで、バッテリー交換のために7万円を払い続けなければならないわけです。ハイブリッドではない旧来の車より燃費がいいからと、この S ハイブリッドモデルにしたのに、これでは本末転倒だ。と、お嘆きになることでしょう。心中を察しします。それでも、バッテリー上がりの恐怖を抱えて運転するわけにもいかず、しぶしぶ怠米をはたくか、ネットで純正ではない格安バッテリーを探して自分で交換しようかななんて考え始めるようになるわけですが。ここで、ちょっと待った。です。あなたが月に数回しか運転しないサンデードライバーなのであれば、
確かに、バッテリーも本当に劣化しているかもしれません。また、メンテナンスに余計な神経を使わない方がいいかもしれません。お金で解決するのであれば、安全で安心なカーライフを過ごせると思いますので、ぜひ素直にバッテリー交換するといいでしょう。しかし、週に数日はエンジンを回していたのであれば、実はバッテリーは大してへたっていないはずです。バッテリー診断機が偉そうに CCH だとか陽交換だとかのたまっていますが、実際にエンジン始動時のセルモーターは元気がないですか？陽交換のバッテリーであれば、車をほったらかしにしていないオーナーであれば何かしら体感しているはずです。しかし、このような話をすると、バッテリーを交換させたい側としては、最近のバッテリーは高性能になった分、突然死するんですよ。と、決まり文句を言ってきます。実は、この決まり文句も嘘ではありません。しかし、それは、充電制御ができない古いタイプの車に対しての話なのです。セレナの S ハイブリッドモデルは、純正のアイドリングストップ車専用バッテリーに対して、高度な充電制御を行うことが可能です。減速時には、エコモーターが発電量を増大させてエネルギー回生充電を行い、エンジン始動をはじめ、アイドリングストップやエンジンアシスト時に放電するというバッテリーの役割を効率よく制御しているのです。こういった充電制御が行われている車に、アイドリングストップ車専用以外のバッテリーを乗せると、ものの数ヶ月でバッテリーが昇点します。それは、激しく繰り返される重放電に、従来型のバッテリーは耐えることができないのです。ここで、バッテリーが劣化する原因を考えてみましょう。自動車のバッテリーが劣化する原因は、主に2つあります。それは、過放電と過充電です。過放電は、電気の使いすぎで、バッテリーが空っぽになってしまう、いわゆるバッテリー上がりです。バッテリー上がりとはいかないまでも、充電量が少ない状態を続けていると、サルフェーションという現象により、著しく劣化が進みます。サルフェーション現象は、こまめに充電をすることで防ぐことができるので、毎日運転する人の車は、バッテリーの状態がいいはずです。逆に、普段、あまり車を使わない人のバッテリーは、かなり劣化が進んでいるので、割と短いサイクルでバッテリーを交換する羽目になります。こういったバッテリーの過放電が劣化を進めるということは、多くのドライバーが知っているのではないでしょうか。問題は過充電です。古いタイプの車は、過放電には気を使いましたが、過充電を意識することはほとんどありませんでした。そして、昨今のアイドリングストップ車においても、コンピューターで高度に充電制御されているので、過充電は特に心配しなくても大丈夫です。しかし、専用のバッテリーでないと、特にこの過充電に耐えられず、すぐに寿命を迎えてしまうわけです。さて、セレナ S ハイブリッドモデルに話を戻しますが、新車購入時に搭載されている純正のバッテリーは、当然、アイドリングストップ車専用のものです。そして、純正だけあって、その性能も高いのです。一部で良くない話も耳にはしますが、ロットによる当たり外れがあるのか、車をあまり使わないので、劣化を早めてしまった人の話なのか、それはわかりません。ただ、新車時搭載のこの純正バッテリーを、弱ってますよ、の一言で交換してしまうのは、はっきり言ってもったいないです。少なくとも、8年間ノーメンテナンスで使っていても、アイドリングストップやエンジンアシスト機能に、何の影響も出ていない実車を見ています。この純正バッテリーは、きちんと管理すれば、10年以上は持つのではないかと思っています。S ハイブリッドシステムは、過充電によるバッテリーの劣化を防ぐために、常に若干の放電状態を維持しています。
この状態でバッテリー診断機をかけてしまうと、CCH が低く検出されることが弱ってますよと指摘される原因ではないかと考えています。純正バッテリーは、この放電された状態でも、エネルギー改正によって、すぐに良好な充電状態になるよう、受け入れ能力が非常に高く設計されています。放電はされますが、すぐに充電も行われるために、サルフェーションもほとんど起こりませんので、10年近く持つのです。そして、10年以上使いたいのであれば、バッテリー液の残量だけは定期的に確認しましょう。規定量より減っていれば開放型なので補充することが可能です。純正以外の格安バッテリーの多くは密閉型でメンテナンスフリーと謳っていますが、要は使い捨てということです。あくまでも自己責任という前提ではありますが、バッテリー劣化を指摘されてもすぐに交換することをせずに、充電受け入れ能力が優れている新車時に搭載されている純正バッテリーを使い続ければ、電解液の管理だけ怠らなければ、バッテリー交換の費用に頭を悩ませずに済むはずです。ただし、エンジン始動直後に各種警告灯が点灯したり、セルモーターやオートスライドドアの作動に違和感があれば、速やかに点検をしてくださいね。以上。日産セレナ S ハイブリッドの純正バッテリーは、すぐに交換してはダメというお話でした。引き続きまして、日産セレナ S ハイブリッドのバッテリーは、補充電してはダメ。ご存知、セレナとは、日産自動車が販売している、国内でも代表的なミニバンです。セレナには、様々なラインナップがありますが、現在では、モータードライブのパワートレインである e-POWER というモデルが主流となっています。e-POWER は、いわゆる電気自動車として、モーターの力だけで駆動輪を動かすのですが、そのモーターの電力は、搭載しているガソリンエンジンで発電するという仕組みです。ですから、ガソリンエンジンを搭載しているにもかかわらず、そのエンジンが物理的にタイヤを駆動させるわけではなく、タイヤを動かすのはあくまでも電気モーターなので、静粛性や加速性能が優れています。それでも、2012年8月に C26 型から採用されている S ハイブリッドモデルを所有しているという方もまだまだ多いと思います。S ハイブリッドモデルには、電気モーターによるエンジンアシストやアイドリングストップといった機能があり、それらを実現させるために、バッテリーを2つ搭載しています。このバッテリーは、容量は違いますが、2つとも、アイドリングストップ車専用のバッテリーでなくてはいけません。このバッテリーを補充電してはダメというのが今回のお話です。補充電とは、バッテリーが空になる状態、すなわち、過放電を防ぐために、専用の充電器で充電してあげることを言います。過放電の状態になると、いわゆるバッテリー上がりといって、通常の方法では、エンジンを始動することができなくなってしまいます。また、著しくバッテリーを劣化させてしまうので、遅かれ早かれ、バッテリーの交換をする必要が出てきてしまいます。こんなトラブルを防ぐために行う補充電ですが、セレナ S ハイブリッドモデルのバッテリーに限っては実施する必要はありません。補充電をすると、かえってバッテリーの寿命を縮めてしまうことになります。S ハイブリッドのバッテリーは、ただでさえ販売価格が高く、しかも2つも必要です。そんなバッテリーにする必要のない補充電をしてダメにしてしまってはもったいないです。S ハイブリッドモデルには、エコモーターという技術が採用されています。エコモーターとはエナジーコントロールモーターのことで、エンジンの始動とバッテリー充電のための発電という2つの役割をこなすモーターです。このエコモーターは、通常のオルタネーターの発電にエネルギー改正能力を加えることで、強力な充電能力を発揮することができます。この優れた充電能力と高い受け入れ能力を持つことが、
特徴である純正バッテリーが組み合わさっていることによって、2つのバッテリーは常に良好な状態が保たれているのです。バッテリーは過放電になるとサルフェーション現象によりへたってしまいますが、それよりもバッテリーの寿命を縮める一番の原因は充電のしすぎ、つまり過充電です。過充電の状態が続くと、バッテリー液から酸素や水素が抜けていくガッシングという事象が起こります。ガッシングが続くと、バッテリー液がどんどん減少して液に使っているはずの金属部分がむき出しになってしまいます。露出した金属部分は酸化してゆき、著しく劣化が進みます。そして、本来の機能を失ってしまい、そのバッテリーは寿命を迎えるわけです。しかも、発生した水素ガスに静電気などが引火すれば、爆発火災の危険もあります。こんな恐ろしい過充電ですが、セレナ S ハイブリッドモデルでは、コンピューターが高度に充電制御を行うことで予防しているので、特に心配しなくても大丈夫です。ただし、車の所有者が専用の充電器で補充電を行ってしまうとなると話は別です。今では数千円の安価な充電器ですら安心の過充電防止機能などの謳い文句をつけて販売されているのをよく目にします。果たして、その格安充電器にはどれほどの高度な過充電防止機能が備わっているのでしょうか。そんな充電器で補充電を行うことで、かえって高価なアイドリングストップ車専用バッテリーの寿命を縮めてはいませんか？そもそも、なぜ、補充電をしようと思ったのですか？ S ハイブリッドシステム搭載の車は、一度エンジンさえかけてしまえば、走行中に、とても高い効率で充電が行われることで、すぐに良好なバッテリー状態にすることが可能です。そして、過充電を防ぐために、満充電にはせずに、若干の放電状態を保つことで、エコモーターから送り込まれる回生エネルギーをいつでも受け入れるための準備をしているのです。頻繁に充電が行われるために、バッテリー寿命を縮めるサルフェーションという現象もほとんど進みません。最初にエンジンをかけるため、セルモーターを回せるだけの能力さえあれば、バッテリーを補充電する必要はないのです。これは、新品のバッテリーを購入した場合でも同じです。バッテリーについているインジケーターが良好であるならば、昔の車のようにあえて補充電してから乗せ替える必要はありません。本当に補充電が必要なケースとしては、セレナを所有しているけれど、メインの車ではないために、ほとんどエンジンをかける機会がないような人や、バッテリーそのものを長期保管する場合などです。満充電した状態から半年も放置すれば、自然放電で、バッテリーの状態は悪化していることでしょう。その時は、低いアンペアで時間をかけて充電するといいでしょう。アンペアが低いからといって過充電に注意することは忘れずに、常に充電状態には目を離さないようにしてくださいね。また、バッテリーは充電することによって、電解液中の水分が蒸発して、少なからず液量は減ります。それは、専用の充電器でも、オルタネーターによる充電でも同じことです。バッテリー液が減ったら、精製水を補充して、金属部分の露出を防ぎましょう。ちなみに、電解液中の硫酸成分は蒸発しませんので、補充するのは、精製水だけで十分です。純正のバッテリーであれば、サルフェーションさえ起こしていなければ、電解液の管理だけで、10年以上は交換せずに維持できることでしょう。しかし、密閉型のバッテリーに交換してしまうと、バッテリー液の補充ができず、使い捨てになってしまうので、その点は、注意が必要になります。以上。日産セレナ S ハイブリッドのバッテリーは補充電してはダメというお話でした。皆様の安心安全なカーライフを応援しております。今後もより一層有益な情報を発信していきたいと思っておりますので、よろしければチャンネル登録をお願いいたします。
それではまたお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。